今回の勝弘のキャンプ飯はまたもやサイコドーマグリーンパックでやってくよ。前回作った固形燃料で炭の焚き付けを答えたいみたい。ついでに小荷物でできるかチャレンジするよ。どんな感じになるのかな。どうも、片広です。今回もサイコドーマグリーンパークでデイキャンプしますよ。バックパック一つでできるかチャレンジ式でいきたいと思います。タープを使ってテントを張るので、これを使ってみますね。組み立てトレッキングポールです。これを使ってテントタープにチャレンジ。料理も省エネでやってやるぞ。いろいろ工夫するのって楽しいですよね。ではレッツラゴー。ちょっとはみ出たね。まあしゃあないか。すげえ泥が。では炭起こしですな。ほぼ一緒だな。キャンプ飯はショートでやってるので気になったら見てね。
よし。あ、うまいね。よしよし。じゃあいただきます。熱そう。うん。キャンプだね。うまいわ。これはうまそう。うわ、いただきます。この塩加減がいいね。うん。あ、酒が欲しい。酒が欲しい。うん。うまい。よっしゃ。これにはこれだね。もうこれにハマっちゃったんだよね。だんだん人が混んできたね。あちゃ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 。うん。ありだね。まあバター醤油の方がうまいけど、明太マヨも素晴らしい。うまっ。うん。うん、いい感じ。炭火だけで OK だったな。
寒くなってきたな。おーいえ。おお、ちょっと待って、切れなかった。うん、いただきます。うん、うまい。おわ、あったけ。まだあったかい。普通に炭でできるね。うん。これだけ持つなら車中泊で使えそうだ。まだあったけ。よっしゃ。じゃあちょっと昼寝するね。